いたんですけども、本当にね、僕が思ったのは、こういうイベントちょっと自分でもやりたいなって思いました。本当に、はい。もしやることになったら来てくださいますか？ありがとうございます。長崎でやろうよ。ねえ、ぐらいちょっと感銘受けました。嬉しいです。そして長崎の街ってこんなに素晴らしいんだって。景色いかがでした？景色最高ですよ。海もそうでしたけども、中華街だったりとか、もうお腹おかげさまでペコペコです、本当に。そっか、見るだけだったんですね。見るだけだったんで、美味しそうでした、いろいろと。本当に楽しかったです。ちょっとせっかくなんで、メンバーの方からも一言ずついただきます。カジサクの土橋と申します。初めて長崎来たんですけども、街並みがすごい綺麗で、ゆっくり地理学を歩けて本当に良かったです。ありがとうございました。はい、中華サクの仲間です。本当街並み一緒なんですけど綺麗で、1時間あっという間でした。ありがとうございました。はい、安武さん、ありがとうございます。本当に街並み綺麗なのもそうなんですけどね、イベント自体が本当触れ合う皆さんが温かかったので、またね、ぜひ長崎でこういうイベントなり何かあったらぜひ来たいですね。はい、と思います。ありがとうございます。皆さん、まだまだ走りますよ。めちゃくちゃ受けましたね。ないですよ、子供とか一切笑ってないですよ。本当にありがとうございました皆さん、はい、またこういう機会があればよろしくお願いいたします。はい、すいません、我々ちょっと飛行機の時間がございまして、ここでちょっとおいとまするという形になりますが、また一緒に皆さんと歩かせてください。本当にありがとうございました。ありがとうございました。 YouTube での、ね、更新を楽しみにしております。はい、はい、ありがとうございます。では皆さん、大きな拍手をお送りください。チームカジサクの皆さんでした。ありがとうございました。飛行機のお時間ギリギリまでいてくださいました。ありがとうございました。お疲れ様でした。フリーザさん、ご丁寧ですね。ありがとうございます。